今日は福井県側から福井県道35号線草加中野畑小浜線から鬼生峠を通り林道小入谷線を走りました。道は鬼生川沿いに続いていきます。この鬼生という漢字ちょっと難しくて読めないですよ。そこで左側に見えてきたのが宇野瀬と呼ばれる川の淵です。宇は鵜飼などに使われる水鳥の鵜のことです。話は少しそれるのですが、ご存知の方は多いと思いますが、奈良の東大寺のお水取りという行事があります。修二会と呼ばれる二月堂で行われる一連の行事の最後の3月13日に行われる行事です。関西人ならば春になればよく聞くのが、お水取りも終わってぬくくなってきましたなという会話です。このお水取りと呼ばれる行事は二月堂の若祭という井戸から仏様にお供えする水を汲み上げる行事を言います。ちなみに若狭というのはこの宇野瀬のある福井県の一部分の昔の呼び名です。道沿いにある案内板には宇野瀬にまつわる由来が記してありました。かいつまんで言うとこういうことです。若狭から東大寺に行かれた偉いお坊様が西暦753年に東大寺二月堂を建てられ修二会を始められた時、全国の神々を招待されたのですが、若狭の鬼生明神だけが川で漁に明け暮れて時を忘れてしまい、2週間近くも遅れて来られました。そこで鬼生明神はお詫びに仏様にお供えするお水を送りますと約束すると、二月堂の地中から白と黒の鵜が飛び出して泉が湧き出したのを若祭と呼ばれるようになったそうです。そしてその鵜はここ宇野瀬から奈良まで潜っていったという言い伝えです。壮大なスケールの物語ですよね。ちなみにここから東大寺までは直線で約100キロほどあります。県道は鬼生川沿いに進んでいくとともに道幅は少しずつ狭くなってきます。しばらく進むと八幡神社があったのでお参りしました。立派な石垣の道路より一段上にある神社があります。この辺りの住居も石垣の上に立っていることが多いようですが、おそらく鬼生川がその昔たびたび氾濫したのではないかと想像します。能楽堂がありました。床など新しい材が貼られ、最近修復されたようです。
進んでいくと道はますます細くなり、傾斜はきつくなってきました。この右側に見える石垣の平地ですが、おそらく住居が建っていた跡ではないでしょうか。廃屋となり取り払われた跡ではないでしょうか。想像するに左側の平地は日当たりが良さそうなので、畑か何かであったのではないでしょうかと想像します。また少し行くと小屋だけが残っていました。徐々に消えゆく山村の風景の一つではありますよね。結構な山の中にたくさんのお地蔵さんが祀られていたので、少し不思議に思いましたが、もう少し進むと分かりました。あと数十メートル進むと、今ではほぼ廃村になった上根堀と呼ばれる集落がありました。お地蔵さんや道祖神は昔は村を守るためによく村の入り口に建立されたと聞きます。上根堀集落跡ですが、今では住民はいないようなのですが、歴史的地域に指定され、ゲストハウスがあり、よく管理されている印象でした。また今度ゆっくりと訪ねてみたいと思います。明らかに高度のある傾斜地で農業などを営める地域ではないので、なぜこのような地に集落ができたのか少し不思議な気がしましたが、昔は炭焼きが盛んであったり、ここを起点に荷物を請け負い、山道を運ぶような仕事もあったとのことです。若狭からは朽木を経由し京都に至る街道よりも、こちらの街道の方が近道で重宝がられていたようです。ただ峠越えの険しい道が続き、冬には命がけだったようです。また多くルートがあった鯖街道の一つとしても数えられています。上根堀から少し進むと、今は廃墟となった畜産団地跡がありました。その昔は炭焼きを産業の中心として存在した地域は、エネルギーが石油に置き換わるとともに危機を迎え、代わって畜産に活路を求め、ここで畜産を営み、一時はうまくいったように見えたのですが、輸入牛肉が自由化されるとともに衰退し、30年ほど前には廃業し、今は廃墟となってしまっています。この日は連休でもあり、サイクリストが多かったです。しかし、この斜面を登るのは相当な持久力がいりそうですよね。
ここが尾乳峠です。先客に大型バイクの方がおられたので少しお話をお伺いしました。 BMW の 800cc のアドベンチャーバイクらしいです。しばし寒暖し、ここが福井県と滋賀県の県境になっているので滋賀県側へと進みます。エンジンの始動はキックが面倒なので横着して坂道がけしました。途中で鹿のバンビと出会いました。道の脇を流れるのは先ほどの福井川の尾乳川とは違い有畑川です。尾乳川はそのまま日本海へ流れ込み、有畑川は安堵川を経由して一旦琵琶湖に流れ込み、最終的には大阪湾、そして太平洋に流れていきます。峠を隔てて遠く離れた場所へと流れていきます。ちょっと雨の降る場所がほんの数メートル違うだけで日本海側と太平洋側に行ってしまうんだなぁと感心してしまいました。木梨小吉のすべての人の心に花を思い出し、まあ人生もさまざまな分水嶺がありますよねなんて